はい、こんにちは。何気ない漁業風景シリーズということでやっていきたいと思います。サンダルに靴下という超ハイセンスなものから長靴というさらにハイセンスな靴に履き替えていきます。腰巻き用のライフジャケットを装着してマダラちゃんにお別れの挨拶です。バイバイ。行ってきます。はい、とっても可愛いうちのツンデレ犬マダラちゃんでした。で、餌のサンマをご用意していきます。サンマが今めっちゃ高騰してるじゃないですか。でもそのサンマが高騰する前のもんなんで、大丈夫です。で、今回ご紹介する漁法は刺し網漁と、あとアナゴカゴ漁ですね。刺し網漁は何だろう、前に動画で紹介した中古網、もらった中古網の刺し網です。で、アナゴカゴは前から僕がやってるやつですね。で、ガソリンを入れて船外機を下ろしてエンジンを始動させていきます。バッテリーをね早く積み替えたらいいのにね、いつまでたっても後回しだからリコイルスターターでエンジンをかけていきます。エンジンがかけたら、バックを入れて沖に向かっていきます。で、僕はねいつも GoPro を加えてるんですけど、その理由としては GoPro を加えてた方がですね、撮りたいところがしっかり撮れる。アタッチメントだとずれてたりするんですよ。それと GoPro をすぐ口から外してですね、水中映像を撮ったりと、そういうあと平行な場所に置くためにアタッチメントをつけてなかったりとか、さまざまな理由があって、いろいろ苦労してるわけなんですよね。そんな感じで網をやっていきます。で、網を入れたら船外機にバックを入れて、で網をダーッと後ろに下げて入れていきます。で、あれがねよく引っかかるので、引っかかるたびに前に行って外します。2人おったら前で外してもらえればいいんですけどね。で、網がやり終わったら網を最後に入れて、で受けも投入。これで網入れが終了です。で、次はまた場所を移動しまして、アナゴカゴをやっていきます。で、まずカチカチに凍ったこのサンマをですね、尖った鋭利なもので分解していきます。分解したらカゴにまた戻して、で1個ずつ、餌を入れてアナゴカゴの蓋を閉じてやっていきます。で、アナゴカゴはですね、一度アナゴが入ると出れない仕組みとなってます。餌でおびき寄せる感じですね。で、いつもならカットするんですけど、こんな感じで長くロープが張ったらこう入れていくといったスタイルです。ロープが張ったら網じゃなくてカゴを入れていく。で、半分が終わって、もう半分の最後の1個もこれで終わりです。だからこれで全部で20個のアナゴカゴが入りました。それじゃあ家の方に帰りたいと思います。夜になればまた出港です。はい、じゃあ暗くなりましたので網を繰り行きたいと思います。月夜だからあんまりかかってないかもしれませんが、じゃあ行きましょう。レッツゴー。はい、夜になったのでポイントに到着しました。また沖に出ました。なんで夜まで待つかっていうとね、マズメって言って、その夕方明るい時から暗くなる間に魚がかかったりするんですよ。で、なんとね、繰り始め直後にアオリイカ、イカの王様アオリイカがやってきました。僕らは水イカとも呼んでます。こちらメインチャンネルでもね、近々投稿しようと思うのでお待ちください。何になるかはその動画を見てのお楽しみです。で、こんな感じで網から外して、で、口のとこが口っていうか足が結構引っかかるんですよ。で、これを生かしておきます。こいつがね案外弱いんで、こうゆっくりね水の中につけてあげる。で、ここからですよ。くれどもなかなか魚が来ない。これがリアルといったところなんですかね。いつもアコウは、よく取れるとこなんですが、で GoPro を口に加えて何か来ました。これはですねカサゴです。カサゴ。でも1匹取っても仕方ないのでもうリリースします。磯立てって言って、もう少し目のこんまいメバルとかカサゴ取るやつだったらあんなのがいっぱい来るんですけどね。で、次オニオコゼがやってきました。で、オニオコゼは背中に猛毒の剣を持っていて大変危ないです。顔もねなかなか面白い形なんですが、ものすごく高級魚です。高級魚なんですけど、唐揚げとか、鍋とかにするとほんと絶品なんで、もし見かけたら買ってみてはいかがでしょうか。で、またオニオコゼ。
でまたオニオコゼです。この子はねほんと危ないんで、もし皆さん刺されることがあったら結構厚めのね50度近いお湯につけてみてください。じゃあ神経毒だから痛みがなくなります。でこれがウマヅラハギですね。顔がウマヅラのようだからウマヅラハギで、ちょっと大きいのは網に、目に刺さってるというより袋状にこうなって入ってしまっていて、その袋状になっているところから出してあげるといった感じで網から外していきます。でこれも生かしておきます。結局この子はねもう後から逃がすことにはなったんですが、でなんと、オコゼが数匹、アオリイカ1匹、ウマヅラが1匹という感じで終わってしまいました。これだけです。大赤字ですね、これだけでは。で次気を取り直してアナゴカゴです。アナゴカゴで挽回できればいいかなっていう感じで食っていきました。で記念すべき1個目、なんと2匹も入ってました。これだったら全部2匹ずつぐらい入ってたらあるなーって一安心したんですが、はいで2個目は1匹でした。で水の中に入れていきます。で3つ目スカ、4つ目スカ、スカというかこれ石ガに入ってたんですけど、スカ同然ですね。で 5個目もスカ、6個目もスカ、7個目もスカで底ベラが入ってました。で食ってたら見てください、ほら船の下からニョキッとダツですね。ダツというお魚です。で急いで取ろうとしたんですが、別に取っても仕方ないんで、やめました。でその後ももうひたすらスカを引いて、終わりました。なんとですね20個食ってこれだけでございます。本当にアナゴも減ってしまいましたね。この先どうなるのかちょっと不安です。で小さいアナゴはリリースします。さようなら。大きくなってもうたくさん子供を産んでください。生きてるどうしようかな。はい、じゃあ帰ってきました。この時期はねマナガツオが取れるもんがおらんくてねもう最悪ですね。一応網やってきたんでまた明日の朝繰りに行きたいと思います。はい、おはようございます。2日目でございます。昨日やった網を繰りに来ました。もしこれでいなかったらねしばらく縦網をお休みしようと思います。それじゃあいるのかどうか。で前日の帰りに網をそのまま仕掛けておいたのでそれを上げていきます。もうね繰り始めから全然来てなくてもうこれはダメだなと、思いましたね。で1匹目小さなタイが来たんですが死んじゃってました。で2匹目もこの日もオニオコゼがパラパラとやってきました。で3匹目に生きたタイが来てたんですがもう1匹これを取っても仕方ないのでこれも逃がします。そのうちね市場でまとめて売れないものとかは鮮魚ボックスとかにして売れたらいいなと思います。でサザエもやってきました。でこちら死んでますがアオリイカ、十分刺身ができる鮮度でした。でサザエこんな網にかかるのっていう感じなんですが、サザエって結構ね夜になると餌を求めて動きまくるんで網に結構自分からかかってくるんですよ。魚も一緒なんですけどね。でさっきウマヅラハギがいてこれがアカエイです。で今からちょっとアカエイの尻尾を足で踏みます。その理由がアカエイの尻尾の先にめちゃくちゃ鋭い毒針が刺さっていてこれを先に折ります。折らないと大変危ないですからね。で今年っていうかもう近年アカエイがね大繁殖してて貝とかを食べちゃうんで、本当だったらねもうこのまま死んでいただきたいとこなんですが、ちょっと今回逃がす映像も撮りたいなということで逃がします。でお目当てのアコウが来ました。もともとアコウ狙いでねこの網をやったんですけどアコウが少なかったです。でこのアコウもう死んじゃってました。で次ようやく生きてるアコウが来ました。生きてるアコウが来たんですが、ご覧の通りサイズが大変小さいのでこちらもリリースさせていただきます。食べるとね十分美味しいんですけど、でその後もなんやかんや食って、見どころないまま、終了ということで、諸行無常の顔をしてますね。諸行無常です。はい、それじゃあ網が繰り終わりました。しばらく縦網は休みたいと思います。もうねいない時はいない、これまたリアルでございます。
皆様ご視聴ありがとうございました。ではありがとう。で結局取れたのがこれだけです。でこの後ですね、港に帰って鳩中を見るとタコがね泳いでた、動いてたんですよ。これはチャンスだと思ってカメラを入れましたでこれメインチャンネルでも紹介するんですが、アオリイカを締めます。アオリイカは、今回新しい締め方で首のところを持ってギュッと締めてみました。これでもね全然墨吐かず綺麗にできました。本日もご視聴ありがとうございました。